会社全体として人手不足が問題になっています。しかしそんなことは人口推移を見ていれば今更嘆くことではないと思うのですが、会社の上層部は微妙な賃上げや求人出しまくれみたいな一時的な対応しかしせず、機械化できることを機械化しようとしません。今でもマンパワーに頼っている上層部に現場の意見を事実にするにはどのような方法が効率的でしょうか。機械化に必要なコストをちゃんとその機械の会社と一緒に組んで、これぐらいの予算かかりますよっていう見積書を出してもらってください。見積書を出した上で、じゃあこれぐらいの職投手はいるんですけど、その後の人件費を考えたら3年で回収できますよとかっていう金額ベースで出せると思うので、機械化に必要だよねっていう抽象論じゃなくて、具体的にこういう金額の投資をしたらこういうリターンがありますよっていう具体的な話にするといいんじゃないかなと思います。